こんにちは、トラスト企画阿部ちゃんです。花です。さあ皆さん、はい、本日は慎んでご紹介させていただきます。お、日本のスポーツカーの頂点に君臨している、はい、R34GTR の中でも一番高いグレード、お、 V スペック2ニュールでございます。出た、ついに入ってきてしまいました。幻の車ですね。はい、そうなんです。でもこれ実はトラスト企画もともとニュル所有しておりまして、はい、V スペック2のニュルね、あの黒いお車で、はい、普段のミー君の普段乗り車両みたいな感じで昔使ってたんですけど、そうですね、もうなんか値段が途方もないことになってきまして、はい、急遽もうね、そういう使い方やめたという車なんですけど、はい、今日のお車なんと、はい、お色がミレニアムジェイドでございます。おしゃれ。はい、ちょっとねこの車について、まあ、皆さんも知ってるようで知らない部分とかね、いろいろあると思いますので、車を見ていくとともに、はい、34GTR の、まあ、他のグレードとか、うん、あとはニスモのコンプリートカーとか、おー、実際どれぐらい存在してるのかなみたいなお話もしつつね、はい、車の方を紹介していきたいと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。よろしくお願いします。お願いします。トラスト企画 LINE スタンプ第3弾、かわいいチビキャラスタンプが16種類できました。スタンプストアで検索してね。で今回ちょっとね、車の方を詳しく見る前に、うん、ちょっとどうしても紹介したいエピソードがありまして、はい、こちらのお客様、まあ、トラスト企画にねご依頼いただいて、うん、あの買わせていただいてお車がこちらにあるんですけど、実は査定の時にすごくちょっと切ないエピソードがありまして、はい、何ですか切ないエピソード、もうちょっと心が痛みます。何ですか、売っていただいたのはすごい嬉しいんですけど、うん、なんとこちら の, あのお車の査定の方法はあの電話の方でいただいたんですけど、うん、あ、お電話でね、はい、はい、オーナーさんではなく、うん、そのオーナーさんの奥様が、うん、あの筑波店の方に、はい、あの電話いただいてご依頼いただいたんですけど、うん、まあ、その時にあの奥さんがもう邪魔でこう、うん、なんか怒っちゃって、うん、勝手に依頼しちゃったのかなって思ったんですけど、うんうん、そうではなくて、もうオーナーさん旦那様の方が、はい、こちらのお車に対する思いがもう強すぎて、なるほど、自分で電話がかけられないと、もういざ依頼するってなると、うん、感情が邪魔して、はい、かけれないと、かけれないと、うわーつらだから多分もう泣いちゃう勢いだと思うんですよ、うん、それで、まあ、奥様の方に頼んで電話したんですけど、はい、もう奥様もすっごい可愛くてですね、うん、あのいいよって多分言って電話したんですけど、やっぱ車のことについてあまり多分よくわからないじゃないですか、女性は。そうですね、そうですね。まあ、それでうちのこう査定っていうのは結構いろいろグレードとか、まあ、年式とかそういうの詳しく聞くんですけど、うん、あの色を聞いた時に、うん、玉虫色みたいな車ですって奥様言ってまして可愛いですね。パッと見見たらそうですよね。あ、まあちょっとね、あの車の色っぽい色じゃないからね、これね。そうなんですよ、うん、でなんか書類とかありますかとか聞いた時に、うん、まあ、お家にあるんですけど、まあ、よくわからないんでとりあえずファックスしますとか、あとなんだろう、修復歴、あの絶対ない車なんですけど大事にされてたか、うん、なんかあるかないかわからないですみたいなね、すごい可愛いお電話だったんですけど、はい、まあ、で概算はとりあえずなしでも、もうとりあえず現車見に来てほしいですっていうことで、うん、まあ、ミー君の方がねこれ実際に現車を確認して買い取らせていただいたっていうエピソードがありまして。なるほど。もうオーナーさんも多分ね、多分いろんな事情があってあの依頼してもらったと思うんですけど、うん、やっぱね気持ちの整理とか、まあ、つかなかったりする中、勇気を振り絞って査定に出してくれたのがすごく嬉しいですね、はい、しかも査定はほぼほぼ弊社一本でね。そうなんですよ、お電話直でいただいて。そうなんですよ、はい、奥様のお電話でも日程の方とか決めさせていただいて買い取りしたお車になります、はい、でこれ皆さんご想像にあの固くないと思うんですけど、はい、かなり高額買い取り
なんですけど、はい、側近で、はい、お待たせすることなく、なく、はい、そうですね、引き上げも多分その日だったのかな、ね、はい、はい、引き上げさせてもらって、もういや本当に大切にされてるお車お降りいただいてありがとうございます。ありがとうございます、はい、これはもうね多分なかなか見れないお車なので、ちょっとこの機会なんで、はい、資料映像舐め回しましょうよもう それするしかないです元取るって言ったら変ですけど、やっぱなかなか巡り合えないお車ですし、はい、いやとりあえず程度がすごいです。そうですね、綺麗ですよ。でもこれ、うん、はい、オーナーさんが大切に持たれてるっていうのもあるんですけど、はい、これ走行距離は割と走ってるんですよね、はい、そうなんですよ、はい、うん、そう10万キロ、はい、行かないぐらい、はい、行くぐらいのお車でして、でね、こういったね保護シールとかも、いや、それでこのコンディションでまだある保ってるっていうのがすごいですよね。ハンドルも全然ですよ、うん、全然ですね。だいたい走行距離ハンドルとかにね現れたりするんですけど、はい、相当丁寧に乗られてたのが分かりますよね、うん、そうですね。まあでもこれほら 34GTR の中で一番新しい車だから、はい、年式的なところで、はい、そうですね、やっぱこう 34GTR がもう生産終了するっていうことでスペシャルで限定で出したお車ですもんね。そうなんですよ。いやすごいな、ありがとうございます、はい、本当に。でこれちょっと車見ていくと、はい、これ足回りはこの LM が BBS 入っていて、うん、純正じゃないのがこれかっこいいですね。これマッチングがいいですよね、組み合わせが すっごいかっこいいです。限定色と、はい、やっぱほらこういう高い車には金が似合うね確かに。これ偽あれですよ、後から貼ってあるんじゃないですよ、これ見ますけど本物ですよ。これ本物です、はい、ちょっと触っとこう、うん、でマフラーがトラストのものに変わってるって感じですね、はい、そうですね、うん、素晴らしい、はい、後期なんでバックフォグ仕様、うん、はい、サビとかも全然ないです。全然もうピカピカですよ、うん。まあ、ワンオーナーっていうお車ではないんですけど、うん、まあ、多分中古で買ってそこからもう大切に、素晴らしい、事故なく、いや相当運転うまい方ですよね、うん、傷がないです本当に傷がない。車高もちょっと下がってるかな、はい、うん、そうですね、少し入っててかっこいいですよ。こうやって見ると日に当たるとよりこの色の良さが分かりますよね、うん、そうですね、ちょっと緑っぽい、まあ、ただこれさ実際にどれぐらい現存してるのとかさ生産されたのとかってちょっと、はい、皆さんあんまし分かってるようで分かってない部分ってそうですねあると思うんですけど、ちょっとご説明しましょうか、はい、お願いします、はい、まずはこちらのですね、あのミュルっていう名の付く 34GTR、 これは何かというと、もう 34GTR の生産の最後のあたりにもう最後だから、これの開発を主に行っていたドイツ あのニュルブルクリンクっていうサーキットね、はい、それの称号をつけた車を限定1000台で発表したっていうのがこのニュルなんですよ、はい、でよくニュルニュルって言いますけど、実は車的には2パターンございまして、おお、こちらの車みたいな V スペック2がベースになってるニュル、はい、あとはもう一台 M スペックがベースになってるニュルもあるんですよ。あ、2種類あるんですね。そうなんです。で、どっちかといえばその M スペックの方はあの、まあ、乗り心地重視というか、はい、M スペってもともとそういう車なんで革張りシートとかついててさ、うん、で、まあ、V スペックの方がまあ走り重視のグレードみたいな分かれ方、うん、なんですよね、はい、でこれ実はすごくてですね、これ発売したのって2002年の2月26日なんですよ。おー、なんと、はい、発売開始と同時に即完売、うーん、やっぱり最後のグレードだったので、うん、なかなかそういう車ってないんだけど、はい、あのランエボのファイナルとかさ、そうですね、でこの 34GTR のニュルとかもそうなんですけど、で 中でもこの車はやっぱりあのすごくて、このミレニアムジェイドっていうお色ありますよね、はい、なんとも言えない
玉虫みたいなお色ですか、はい、わかんないですけど、これはもうニュルにしか存在しない色なんですよ。普通の GTR では選べない。そういうことです。でもちろん他の色も選べるんですけど、はい、やっぱりこれが、まあ、ニュルの象徴というかね、そういったものになっております。はい、でこれね、だいたいあのミレニアムジェイドって結構レアな色だと思われがちなんですけど、はい、これ実はニュルグレードの中では一番多いくらいの配色のお色になってまして、これと白かなが多いみたいですね。あと他のベイサイドブルーとか黒とかはもっと少ない数になるんですけど、はい、M スペックニュルと V スペック2ニュル合わせてこの色は世の中に世界中に300台しかないみたいです。いや、それでも少ないですね。そうですね、はい、で V スペック2ニュルの方で見ていくと156分の1みたいですね。恐ろしい数字ですね。そうそうそう、いやだから結構市販車の156分の1ってなかなかほら、うん、ね、そうですよ、少ない方なんですけれど、あのさっき限定1000台の販売だったってお伝えしたんですけど、はい、実は現存する車台番号だと1003台あるんですよ。おお、あれ3台どうしたんですか。はい、これね、エクストラの3台がなぜあるかっていうと、はい、あの生産の都合上で、はい、もう1000台はお客様に売る、はい、お車としても枠がちゃんとあって、後の3台は1台は博物館用、ミュージアム用です。あ、保管用です ね、さすがに、はい、で他の2台はどうしたんですか。例えば新車をご購入いただいた時に運搬中にトラブルが起こって壊れちゃったとか、はい、そういうダメージを受けた時の車用に2台バックアップがあったみたいですね。そうなんですね。そうだから実際には1003台存在しているみたいです。はい、今それが何台現存しているかっていうのはちょっと分かりかねるんですけど、しかも日本に何台あるかっていう話ですよね。そうですね、こういうトップグレードのさ、一番レアなやつってもう海外の富豪とかが買い占めちゃってる気がしますよ僕。いやマジお金積みますから彼ら。結構あの中東のあたりに集まってそうな気がしますね。しかも好きそうこの色。そうやっぱ成金じゃないですけどさいい色じゃないですか。いやこれ本当なんか高級感のある色。はい、普通車じゃ正直似合うな色だと思いますね。 34GTR だからもうふさわしい色って感じで、うん、あれなんですけど、今ほらだってこのV スペック2ニュル、M スペック2ニュルが 34GTR の小売価格の中ではやっぱり一番高いわけですよ。うん、これよりレアな N1 っていうグレードもあるんだけど、はい、もうほとんど市場に流れないので、あれこそ幻ですよね。はい、だから今、まあ、小売で買おうとするとそれこそ いい感じの家建っちゃうぐらいじゃないですか。埼玉とか千葉とかの都会のあたりに、茨城だったら多分2軒ぐらい立つ、2軒ぐらい余裕で立っちゃいますね。立っちゃいますね、はい、だけどこの車新車の時いくらしたかっていうと、はい、なんと僕らの想像をはるかに下回る金額で、え、1000万とかそういうクラス、610万円です。え、発表になった時の車体価格ね、 609.8 万円。すごい。だからこれをあの新車で買った方、はい、でずっと今まで大切に持ってきた方、うん、もうビットコインとかの日じゃないぐらい多分ね。まあそうですね、はい、でしかもなんかあのニュルについて調べてたら、うん、なんか当時中古とかでも、まあ、少し出回ってたみたいなんですけど、その金額が、まあ、やっぱ新車を下回る500万円台とか、うん、そうですね、だって中古車だもん。まあ、あ、普通に考えたらそうですよね。その、まあ、出たての頃とかね、うん、2000年代、うん、2007、8年とかかな、うん、そのぐらいだったらまだ中古のただの 34GTR だったから、だからそういう時に買った方すごいなって。そうそうそう、やっぱりこのニュルの特徴としては、はい、もう言わずもがなですけど走りに振ってるからやっぱり、はい、やっぱ V スペック2がベースになってるので、このカーボンボンネットね、うん、このもう目が見えるジェイドなのに、はい、カ
カーボンがここ劣化しちゃうのはどうしようもないんですけどね、ちょっとやっぱカーボンの証というかね、はい、感じでして、ほらこれですよね、 RB26 のりがみんなこの色にしたいという下がる、そうそうそうこのエンジンですね。そうですね。でこれは色だけが、いやこれ中身も変わっていて、はい、基本的には N1 部品で全て組み上げられて、ターボとターボチャージャーとかピストンとか、はい、シリンダーブロックも 24U だし、うーん、中身まで、そうで、あの手組みみたいな感じでバランス取りもちゃんと行われていて、はい、まあ、やっぱりその最後を飾るにふさわしいエンジンだっていうことで言われてますね。確かにそこまで作るエンジンってなったらそんな大量には出せないですもんね、うん、出せないですね、手組みとかってなると、そうだけど 35GTR のエンジンって基本的に全部手組みじゃないですか、職人さんが作ってるから。そうなんですね。だからなんかこういうところから始まってるんだと思います。 RB26 のところから日産の手組みの生産、量産車なのに手組みしていくみたいな、それが 35GTR にも受け継がれている。そうなんだね、素晴らしいです。すごい。でノーマルだしね、エンジンね、うん、足回りしか、あとこれかエアクレか、そうですね、インテークインテークだけ変わってるか、もう何の文句のつけようもございませんと。変えれるのも贅沢言った感じでございます。はい、はい、でもまあこれは市販車の、まあ、トップグレードというか、うん、ね、あの普通に変えた時期を、時期があってディーラーから変えたっていう車だと思うんですけど、はい、なんかほら世の中にはもっとすごい 34GTR ってあるじゃないですか。なんか噂いっぱい聞きますよね。なんかなんとかチューンとか、うん、なんとかスペックとかってあると思うんですけど、なんとか R とか、そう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 、まあ今一度ちょっと皆さんに、はい、あのご説明というかねしたいと思うんですけど、はい、まず 34GTR の中で一番こうなんだろう、ユニコーン的な、お一番もう頂点に君臨しているコンプリートカーが、はい、まあ、かつてニスモが発売していた、よく聞くと思うんですけど 34GTR の Z チューンっていう、はい、Z チューンっていうんですか、うん、ものがありますよね。ありますね。それはもうニスモが作って販売してた車、ニスモが直売してた車、そういうことです。うん、それが世の中に19台、19台、はい、あります。また絶妙な台数、そうそうそう。でその下に R チューン、はい、S チューンっていうものもあるんですよ。はい、でその R チューン、S チューンっていうのはどういうものかっていうと、はい、お客様の車をニスモに持ち込んで施工するっていうプログラムの、まあ、ほぼコンプリートカーみたいな感じなんですけど、うん、それがね、S チューン、ごめんなさい、R チューンだと世の中に11台。11台しかない、ね、で R チューンだと、あ、ごめん、そうですね、 R チューンが11台、はい、S チューンが世の中に14台、はい、かつてトラスト規格に1台 S チューン入ってきましたね。そうですね、ベイサイドブルーのやつ、はい、あれも14台のうちの1台、さすが、そうそうそう、 GTR が集まる場所なだけありますね。で結構その情報って有力筋から僕聞いてまして、はい、当時ニスモ、日産スポーツインターナショナルって今はもう大森ファクトリーのさ工場で全て作ってるじゃないですか、うん、はい、でも2000年代それこそこの 34GTR のコンプリートカーやってた頃は実はね、ある企業と業務提携してまして、ゼレインターナショナルっていう会社があってね、はい、そこで作ってたんですよ、 S チューンとか基本的には、うん、ゼレって会社、多分昔から乗ってる人だったら分かると思うんですけど、あんま聞いたことないですね。そうで、僕そこで勤めてて、その S チューン、R チューンの施工してたメカニックさんと知り合いなので、結構有力な情報筋です。はい、はい、じゃそこと一緒に日産が、そうそう、だから今大森ファクトリーでもお客さんの車やってるけど、当時はそのゼレっていうところが販売とかカスタムも受け負ってやってたっていう感じだと思うんですよね。今はないんで、今はないです。ああ、そうなんです、倒産しちゃいましたね。うーん、ニスモが切ったんじゃないかな。ああ、そういうことか、ちょっと分かんないですけどね。そこで働いてた人が知り合いです。すごい、はい、で今 Z チューン、 R チューン、 S チューン、はい、
3台ご紹介したと思うんですけど、これはもうこの当時のねやつなんですけど、今また新しくプログラムとして展開しているのが、はい、CRS ってやつなんですよ。 CRS クラブマンレーススペックかな、今のあのニスモが所有している3台第2世代あるんですよ。32334ちょっとガンメタの色で塗ってある車があって、それが CRS っていうパッケージなんですけど、はい、それも実はニスモにお金を払うと作れるんです。コンプリートカーとして車があれば。そうで、それがね今もう施工した車が16台世の中にあるみたいでして、はい、それを作るのにはだいたい1億円近くかかる。1億円、はい、億、はい、え、だからほとんど日本にないです。え、何するんですか、億使って車に。いや、だからそれこそもうホワイトボディまでばらして、はい、その CRS と同じ車体にするために補強から何から全部で、エンジンから何から全部同じにするとそのぐらいお金がかかると。うわ、その外したパーツ欲しいパーツ屋なんで、ね、これびっくりしますけど、例えばそのクラブマン CRS を施工したいからニスモに入れるじゃないですか、はい、仮に例えばエンジンねオーバーホールしたばっかりですとか、うん、その時に HKS の GT3 の SS タービン一番新しいやつつけてます、はい、ほぼ走ってないです、うん、みたいなやつもう使わないんですよ。CRS のコンプリートだと。え、何使うんですか、もう新品。いや、だからニスモの自分とこのタービン、今 R4 タービンかな、R3 タービンか分かんないですけど、全部自分のニスモのパーツになっちゃうんで、うん、ほぼほぼ新品の車外パーツも全部使わないんですよ。基本的に多分ニスモで使用することもないですもんね。使用しないですね、うんうん、ほぼね。すごい、エンジンも一から全部作ってね、うん、内装も一から全部やるみたいな。それが最近のあるパッケージ。そう、それが最近のパッケージですね。まだやるんだそういうのって感じですけど、やっぱ人気が、そのお金がね途方もなくかかるけど、やっぱもう世界中にファンがいる車なんで、はい、例えがもしかしたら違うかもしれないんですけど、フェラーリ F40 って車あったじゃないですか、はい、もう今何十億とか何億とかって言われてる車なんですけど、あれの要はレーシングカーバージョンっていう F40LM っていう車がもう出したんですよ、フェラーリが。あ、そうなんですね。そう、もっと軽量化してエンジンも780何馬力とかにした車があるんですけど、はい、それを出した後にあの F40 を持ってるオーナーさんから、それうちらの車もそれにと同じにしてほしいみたいな、カウルとかエンジンとかも要望が、そういうプログラムができるみたいな感じで、もうお金が有り余ってる人たちはそうしたいわけよ。そうです、ね、同じくしたいんです、ニスモのデモカーと。そういう人たちもいる。やっぱ需要があるってことですよね。そうそうそう。でね、あともう一台究極のコンプリートカーってあって、まだ34GTR の J チューンっていうのがあるんですよ。 J? J、ジャパンの J。 違います。え、これはねすごくて、あのもう某ある国家の王子様、はい、の方がもうニスモに特注で自分だけのスペックで車を作ってくれっていう依頼をしまして、作ったニスモ J チューンっていう 34GTR が1台だけ存在します。え、さらにカスタマー自分好みにできる人いるんだ。そう、だからあのフェラーリとかも結構あるのよ、うん、あの個人自分だけのオンリーワンの車、うん、作ってくれみたいなやつ があって、うん、ニスモもそれを1回やったことがある。もう国の王子様のために1台仕立てたみたいな J チューン。すごい。 J チューンはもう値段つかないと思います手放さないですしね。手放さないでしょ、さすがに J から始まる方なのかな、うん、なんかもうそういうの聞くとさすごいじゃないですか。もうフェラーリランボと同じなんですよ。ランボルギーニもさ、カウンタックもかつてウォルターウルフ仕様っていうのがあったりとか、うん、もう大富豪の人のためにオンリーワンで1台作りますみたいなさ、うん、そういうのってもうスーパーカーのレベルなんですよね。
同じですよね。そうだからそういう車になってきてるのかなっていうのは感じるわけですよね。そうですね、はい、だけどこのオーナーさんね、それこそこれ距離10万キロですから割と乗った方だと思いますよ。そうですね、だからちゃんと楽しんだのかなって、うんうん、思います。だからこそちょっとねこう売る時に勇気がいたのかなって。そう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 、思い出とかも多分奥様とかと一緒にあっただろうし。そうですね、うん、で多分ねこのオーナーさん 34GTR をこれ買われる前に 32GTR も乗られてたと思うんですよ。え、なぜ？これなぜかというと、はい、ちょっとオーナーさんから自分プレゼントをいただいてしまいまして。はい、え、なに？これね、この箱でもう察しがつく方はすごい GTR ファンの方だと思うんですけど、なんと今これ純正のね 32GTR の3連メーターのブースト系なんですけど、うん、はい、このお客様からなんとこれマインズ仕様のブースト系阿部ちゃんプレゼントしていただきました。あ、でもこれ変わってるってことは、あ、もう早速つけちゃったんで早いあれなんですけど、3連メーターの一番右側ですね、はい、はい、これですね、はい、おお、マインズ仕様、はい、映った？映りました。3連メーターですよ。あ、3連メーター、はい、間違えました。これですね、 1.4 までありますね、ブーストが見れるという。ちゃんとマインズって入ってますね。はい、あれ持ってるってことは、はい、多分 32GTR 乗られてたんじゃないかなって思うんですよ。パーツがあるっていうことはそういうことですね。そうで、多分お客さんもその3に手放すときにもしかしたらノーマルに戻して手放してたからパーツだけあったけど、うん、34にはつかないわけですよね。あ、そうですね、そういらないですもんね。だからこれをね、これミー君査定したんですけど、査定したときにこれ阿部ちゃんにプレゼントしてくれっていうことでお渡しいただきまして、早速もうお渡しいただいた日にもうつけました。あ、その日に、はい、早いな。だからね、このオーナーさんは 34GTR 手放しちゃいますけど、その GTR の思い出は私が一部受け継いで、はい、走らせていただきますので。おお、素敵。はい、だからこの度はこういうねスペシャルなお車を弊社にお売りいただいてありがとうございます。本当にそうですね、はい、でまあそうですね、この車ってほらもうさっきも言いましたけど、買取金額の方も、まあ、皆さんのご想像に難くないぐらいの金額になってるんですけど、まあ、トラスト企画ではあのこの手のお車でもお客様に煩わせることとかね、例えば入金が遅れちゃうとか、ちょっとお金作るんで いつまで待ってくださいみたいなところもなく、もう即金でお支払いしてお譲りいただいてるっていうところですので、ぜひね、こういったレアなグレードの 34GTR、はい、まあ、34だけに限らず他のお車でもご相談いただければ、ウィンウィンになるような形でお取引させていただきますので、はい、ぜひ査定のご依頼よろしくお願いします。お待ちしております、はい、ちょっとこれはしばらくちょっとあれですね、トラスト企画に置いておきたいなと思ってますんで、はい、そうですね、はい、保管したいですね、こういう貴重な車は。ね、なのでぜひね、皆さんも、まあ、これ以上の車ってなかなかもう M スペですか、これ以上だと。そうですね、 M スペックのニュル、はい、M スペック2ニュルの方が少ないので、うん、V スペック2ニュルは700何台あるけど、はい、M スペック2ニュルは280何台かな、うん、しかないので、もしお持ちの方でね時期が来て手放さないといけないって思ってる方は、ご事情があれば弊社までご相談いただけるとよろしいかなと思うんで、よろしくお願いします。はい、では今日の動画がためになったな、面白いなと思ったら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。車好きのみんな集合。一緒に YouTube を盛り上げてくれる車好きの若者を大募集中。誰よりも車に詳しい、三度の飯より車、現役の走り屋、 GTR が好きで仕方ないやつ、マニアックな知識を生かして一緒に働きましょう。あなたのご応募お待ちしています。